皆様こんにちは。今朝10月13日の朝、日が昇る前のミケランジェロ広場からの景色です。残念なことに日が昇る東の空には雲が立ち込めていて、綺麗な朝焼けを望むことはできませんでした。夕方は人で埋め尽くされているミケランジェロ広場の階段も人一人いない寂しい光景です。その分ハーブなどを使った植え込みが大変美しく目を引きました。湿度が高いためか、あまりすっきりしないくぐもったパノラマになっています。大聖堂、ベッキオ宮殿、ベッキオ橋、サントスピリト教会、そしてベルベデーレ要塞、すっかり広場の定番になっている感があるフィレンツェの紋章をあしらった七色唐辛子、一通り眺めた後、ジュゼッペ・ポーチ広場の方へ降りていきました。ここからの眺めも大変美しく、対岸側にゼッカの塔が見え、そして手前にサンニッコロの門、遠くに緑のクーポラのシナゴーグが見え、サンタクローチェ教会、国立図書館、大聖堂、ジョットの鐘楼、ベキオ宮殿、そしてベキオ橋はというと、ここからははっきりとよく見えません。拡大してみると技ありの回廊の部分だけが見えています。その空に白い月が輝いていました。綺麗な朝焼けが見れなかったあまりというのも何なのですが、今朝びっくりした出来事がこの気球です。一番地上近くを飛んでいました。温めるために焚かれる炎まで見えます。今朝この気球と月と、そしてフィレンツェのアルノ川沿いからの眺め、東の空はだんだん明るくなり、雲が少し薄らいできたのか、秋らしい空が広がっていました。ここから一気に自転車でベッキオ橋まで下りました。サンタトリニタ橋が美しく、静かな川面に両サイドの建物が映り込んでいます。その静寂を破るのがボートです。一隻二隻と朝のトレーニングをしているようでした。この時まだ朝7時45分頃、ベッキオ橋の上は日中観光客でにぎわっているのですが、この時間は閑散としています。ベッキオ橋は名前の通りフィレンツェで一番古い橋で、1333年の記録的な大洪水で橋が流された後、1345年にネーリ・ディ・フィオラバンテという建築家によって架けられた橋が、今なお第二次大戦で唯一壊されることなく使われています。ベッキオ橋の一つ川下側にあるサンタトリニータ橋は第二次大戦で破壊されてしまったのですが、芸術建築学的に重要な橋であるとの観点から、オリジナルの通りに架け直されたものになっています。そのサンタトリニータ橋の方まで行って、今度はベッキオ橋を眺めます。この橋の上は大変にぎやかです。というのも、このすぐ左岸側に高校があり、朝早くから多くの生徒たちでにぎわっているからです。皆様、最後までお付き合いくださいましてありがとうございました。これからもフィレンツェやイタリアのことを発信してまいりますので、応援よろしくお願いいたします。さようなら。